あなた今の防具に満足してる？防具にですか？ちょっと動きづらいかも。でしょうね。はっきり言ってその防具、あなたの体型に合っていないもの。え、そうなんですか？ええ、ちょうどいい機会だし、どうかしら、特注の防具を作ってみるというのは。特注の防具ですか？なんだか素敵な響き。そうでしょ？あなたにはお世話になってるから、今回だけ特別に材料をサービスしてあげる。さあ、早速作ってみましょう。はい、お願いします。レオンさん、どうしたんですか？私の顔、何かついてます？あなたってよくこの辺りうろついてるわね。前から気になっていたのだけれど、あなたって普段何をしているの？あれ、言ってませんでしたっけ？私、錬金術師なんですよ。錬金術師？聞いたことはあるけれど、どんなことをするの？素材を集めて釜に入れて、ぐるぐるって混ぜて物を作るお仕事なんです。ごめんなさい、さっぱりわからないわ。なんて説明したらいいんだろう。あ、そうだ、レオンさん、今度私の家に来ませんか？あなたの家に？はい、言葉で説明するより実際に錬金術を見てもらった方が早いかなって。なるほど、確かにそうね。興味もあるし、今度お邪魔しようかしら。はい、お待ちしてます。お邪魔するわよ、ソフィー。あ、レオンさん、いらっしゃい。約束通り、錬金術を見せてもらいに来たわ。ゆっくり見ていってくださいね。と、こんな感じです。どうでしたか？素材をもとに別のものを作り出す術。はっきり言って、今少し感動しているわ。あなたって素晴らしい技術を持っているのね。そう言ってもらえると嬉しいです。本当にいいものを見せてもらったわ。さて、そろそろ戻ろうかしら。おや、帰られるのですか？あ、ブラスト、驚かせちゃうから出てきちゃダメ。ねえ、今この本喋ったわよね。遅かった。はい、ご挨拶が遅れました。私はプラフタと申します。へえ、あなたプラフタっていうの？すごいわ、言葉を話す本だなんて面白い。あれ、驚いてない？むしろ楽しんでる？錬金術って奥深いのね。私すごく気に入ったわ。それじゃあまたね、ソフィー。今日は本当にありがとう。あ、帰っちゃった。少し個性的な方でしたね。錬金術のこと気に入ってくれたみたいでよかったな。